飯塚市の九州工業大学を視察したのは経団連の徳良正和会長です。世界的に戦略物資として重要度が増しております半導体につきまして、その工程全体を俯瞰して学べるという特徴があると伺っており、今日本当に大変楽しみにしております。九州工業大学は半導体の製造を担う人材の育成に力を入れています。製造工程のほぼ全てを学ぶことができる講座を開設していて、社会人も学ぶことができます。徳良会長は半導体を試作する社会人向けのセミナーを視察しました。全体をね、俯瞰して見れるっていうのは素晴らしいと思います。僕も半導体工場何とか訪ねましたけどね、もう非常に細分化されてますでしょ。だからすごいいいんじゃないですか、はい、オープンです、どうぞ。半導体をめぐっては先月、受託生産で世界最大手の TSMC の工場が熊本に完成し、周辺には国内の半導体関連の企業も工場を構えています。その一方で課題となっているのが人手不足です。現場を担う人材の育成が急務となっているのです。九州だけで年間1000人足りないと言われています。熊本あたりではかなりそういうふうな人の取り合いっていう話をよく聞きますね。日本全国で不足してますから、こういうのをきっかけでね、興味を持つ人もいるし、確認したい人もいるだろうし、いい試みだと思います。産業界としてはバックアップをしていく。もちろんですね。